明日食べたくなる、作りたくなる、とっておきのグルメをご紹介、明日めし。本日の献立は人気麺焼きそばとナポリタン、松原優希がご案内します。目の前には日本海、麺料理の専門店ゲッティ田中。大山小麦を使用した種類豊富な麺メニューを浜辺でいただけます。麺で日本を熱狂させるをモットーに作るのは戸渡店長です。早速作っていただくのはソース香る濃厚焼きそばです。市販の袋麺を使い、具材はシンプルに豚肉、キャベツ、もやし。キャベツともやしを湯がいていきます。茹でるんです？そうなんです。炒めてる時に水分が出てしまって、こう麺がベチャっとしてしまうのを防いだりですとか、あとは野菜自体の甘みだったり旨みがしっかりと感じられるので、ラードを入れます。ラードなんですね。ご家庭に、ラードがなかなかないかもしれないので、その場合はサラダ油を入れてください。旨みが加わります。温まってきたらおろしニンニクを入れます。たっぷり入りますね。ニンニクの香りが出てきたら豚バラ肉を入れ、色が白く変わるまで炒めます。豚肉が炒まってきましたので、次麺を入れていきます。はい、袋麺はレンジで1分程度加熱しておくことでほぐしやすくなります。ほぐしにくい部分があれば少量の水を加えます。麺をフライパンに広げ、焦げ目をつけることで香ばしく仕上げます。この時あまりこうかき混ぜすぎると麺が切れてしまうので、かき混ぜすぎないのがポイントです。麺に綺麗な焼き色が。続いて焼きそばソースに焼肉のタレを加えます。ここに焼肉のタレを。そうですね、これが味のポイントです。普通の焼きそばソースだけよりも甘辛く仕上がります。混ぜ合わせたソースを加え、麺とよく絡ませながら炒めていきます。もう美味しそうですよ、これいい香りがしてきましたね。で、全体に行き渡りましたら一度広げていただいて、少しまた焼き付けます。ここでも1分ぐらいそのまま放っておいてください。1分焼き付けた後、裏返して片面も同様に焼き付けます。いや、お店で見る感じです、これ。そして茹でた野菜を焼きそばの上にたっぷりと盛り付け、ソース香る濃厚焼きそばの完成です。二品目は下町風ナポリタン。パスタは太めの麺がおすすめ。具には旨味を出すためにベーコンとソーセージを使います。まず玉ねぎとピーマンを薄くスライスします。ベーコンとソーセージは食べやすい大きさにカットします。少し旨味を足すためにウスターソースを混ぜていきます。ちょっと酸味がきつかったりとか、あとは少し旨味を足してやる意味合いで、まず、ラードを入れます。ここでもラード。ご家庭でされる場合はサラダ油に少しバターを加えていただくと美味しくできます。ラードが溶けたら玉ねぎを入れ、しんなりするまで炒めます。ベーコンとウインナーとマッシュルームを入れていきます。具材に油が回ったところで一度取り出しておきます。先ほど混ぜたこのソースをフライパンに、酸味を飛ばすために少し煮込んでいきたいと思います。酸味を飛ばすと旨味が残るかなと。このくらいまで煮詰めていただいたら、少し端に、フライパンの端に寄せていただいて、茹でて寝かしておいた麺になります。太いですね。そうですね、 2.2 ミリの太めの麺を使っています。スーパーなどで売っているパスタの麺でですけども、一晩とか2時間前とかに湯がいて時間を置いていただくと、水分が均等に入ってもっちりと仕上がります。
麺がほぐれてきたらケチャップソースと絡めていきます。ここで先ほど炒めた具材を入れていきます。はい、ピーマンを入れていきます。40秒ぐらいこのまま置いておきます。いやじらしますね。待ち時間が美味しさとスパイスにいいこと言われますね。麺をひっくり返し、さらに裏面を40秒。よく焼くために触らないように。これ作る時に戸渡さんの顔が多分思い浮かぶと思います。触ったらダメ40秒経った焦げ目はこんな感じ。麺に焼き色がついたら全体をよく混ぜ合わせます。あとは盛り付けるだけ。下町風ナポリタンの完成です。老若男女に大人気麺、焼きそばとナポリタン。本日はここまで。ごちそうさまでした。